アラスカマレミとかね。よし、ちょっともう動けないよ。Sorry。 ああ、参ったなこれ。ワイマラだ。なんだっけ、わかんない。あれなんだっけ、プーリーじゃなくて、またす、あー、ニューファンドランドだ。あれ、このニューファンドランドあれじゃないかな、違うか、まさか。あれ、このニューファンあれじゃないかな、このニューファンあれ、あのなんだっけ、ヨーロッパのニューファンでしょこれ、ハンガリーの。これハンガリーのニューファンだよね。Excuse me, this dog is from Hungary, right? Yeah. Oh, and his name is? Zach. Zach, yes. I saw him in Split last year, and Kiev European Dog Show. Okay. Oh, sorry. やっぱザクでしたね。ザクですよ、ザクです、これ。スプリットとヨーロピアンドッグショー、キエフ。クロアチアのスプリットとあのヨーロピアンドッグショー、キエフでいたザクです、これ。似てるなと思ったんだよな、すぐ分かりましたね。やっぱすぐ分かりましたね。でも多分ね、ザクも。勝てないかもしれないですね。さっきの犬の方が良かった、間違いない。あの犬1億でも売らないと言われました。僕買おうとしたんですよ、売ってくれって言ったんですよ。僕が直接言ったわけじゃないですよ、ヨーロッパのハンドラーを通して話したんですよ。あのザックを売ってくれって、今の犬を売ってくれって言ったんですよ。そしたら1億でも売らないと言われましたね。ザックだったな。そうそう、ザックだった、ザックだった。いやー、来てたか、やっぱあの犬来てましたね。楽しみですね。1時からやります。ちょっと待って、今何時かな、もう12時。さっきこれ回り始めたのが12時だったから、ちょっとこれね、もう外に出てる時間ないかもしれないですね。ちょっと一回外に出て考えようかなと思ったんですけどね。あとロットワイラーね、ちょっと見たいんですけどね、僕としては。
あー参った、ちょっとすごい人ですねこれ。今何時なのかな、ちょっと一旦一回外に出て、すごいみんな食べてますね。ちょうどもう12時過ぎぐらいなので、まあ、みんな今ちょっと食事してますね。あれ寿司持ってるこの人、あれどこで買ってきたんだろう。今寿司を持ってましたよ、なんか鉄火巻きみたいな持ってましたね、あの女性。さてよし、ちょっと一回外に出ますね。ちょっと一旦外に出てまた帰ってきます。